ちら。ああ、伸びる。こちら。あら、でかっ。何も見えないけど。ラブは。はい。あ、入ってるね。ラブ15。余裕のうちだから今でも。なんだそれ。なんでそんな当たり30、40。はい。うわ、わかんねえな、今どっち行くのか。ああ、全然トスが悪い。でかっ、すげえでけえ、すげえでけえし、すげえ伸びるな。今のはなんかえらい伸びてきたな。当てることもできないぐらい伸びてきた。はい、何やってんの
コスが悪い。おお、でかっ。おお、ダメか。40-50です。なんでだよー。40-30です。厳しいね、今のは。あんな。ラブティーン。なんか、そう。ラブパーティー。
ファーストは比率悪すぎ。あ、いった。はい。よし。2人と。お、風で曲がったね今の。幅。全く惜しくない。なんだそれ。あ、そうか。あー、そっちかよ。あ、ごめん。ねえ。こっちだ。お、それはああ、もうさっきから。必要です。はい。無理。はい。でかい。ええ。うわ、無理。ボディに寄ってきたのすげえ。あ、振り遅れかよ。当てたで。おお、でかい。おお。あ、そう。あ、ダメか。はい。
はミスってないと思ったんだけど、なんでこれがミスったの？入ってた。音が。なんでこう。はい。伸びるの。これも入れに行ってるんだけどな。おや、おや、はい。多分ね、40、50くらいじゃないかな。あ、どっかもしれない。いい粘りだった今。
あ、すげえ曲がったな。あ、負け。触っていいだな。はい。疲れんな今日。おお、すげえ飛んだ。あれ？うわ、危ねえ。今。なんで？はい、ボールです。はい。振り遅れた。あ、よくか。曲がってる。今そこにずいぶん曲がったなくと全然違う打ったみたいな。打ったね。タッチだ。これ。今こんな人がね。今のは追いついてないかな、ツーバウンドしてるかな。今ファウル。やられた。しゃあねえな。本当なんか追いついた高いところで取れるようになってるな。まだうわ、嘘。なんだよな、ダメだ、全然ドロップ簡単に追いつかれてんな。もうユースです。
なんだそれ。サバル。おう。うわーもうさなんかあ、入った。なんで俺アウトだと思ったんだ今。全然。ミスです。あ、また中途半端な。あーやるだ。なんで今の。ミスです。はい。全然見えなかったな。でかいか。うわそんなに飛んだのね。はい。うわ。あれずれた。本当。